YouTube 一位ドラマチックな男、いやロマンチックな男になっていいですか。はい、どうも皆さんこんにちは、さとみです。今回もドラクエウォークで遊んでいきたいと思います。皆さん、ガチャの季節がやってきましたね。でね、俺前回のこのメタスラガチャをやって、ちょっとドラクエウォークに課金するのちょっとも考えようと思ってたんだけど、みんなごめん、あの言葉撤回するわ。っていうのもね、新しいガチャが登場して、そのラインナップがこいつなんですわ。じゃん、見てくださいこれ、ロトの剣。いや、ロトの剣は回すしかないでしょ、こんなんだって。こんなん2回目のガチャで出してくんのずるいってこれ。ドラクエって言ったらロトの剣みたいなとこあるからね、これ。ドラゴンクエスト1でね、最後のステージ竜王の城で手に入る最強武器なんだけど、売ろうとしたら値段がまさかの1ゴールドっていう。ロトの剣、別名王者の剣。これすごい思い出補正もあって、俺欲しいねん、これ。で、あと、ちょっと今のみんな知ってるかわかんないんだけど、昔ドラゴンクエストのこのロトの剣の中にセンサーが入ってて、テレビの上にセンサーを置いて、実際に振って遊ぶ、なんだっけ、剣聖ドラゴンクエストだっけな、剣心ドラゴンクエストだっけな、どっちかちょっと忘れちゃったんだけど、そのゲームをね、実はすごく幼い時にめちゃめちゃやってて、俺勇者やったん、その時は。でも、今ここでロトの剣当てても勇者になれる気がする。というわけで今回このロトの剣が出るガチャ回していきたいと思います。ロトの剣の他にロトの兜、そしてロトの鎧、そしてロトの鎧下というね、まあこのロトまみれですよ。最終的にはロトの盾と。これ一式揃えたいなぁ。いくらかかるんだろう。嫌な予感しかしないんだけど。でもね、僕ね、今これ10連福引きが実はできるんですよ。タダでね、チケット100枚持ってるんで。で、とりあえずこの無料で、まあ、1個、ロトシリーズを当てていく。なんだったらここでロトの剣もかっさらっていく。先頭のスライムが金を持っている。そして、後ろの続く後続のスライムも金を持ってる。ここの格変の時、おお、待って待って待って、虹さんこれだ、え、そんなことある、来るんじゃ、うわあマジかよ、マジ、お前、ここはおめえやっぱ来ねえよな、そんな甘くねえよなって言って、もう課金してくみたいな、そういうストーリーが面白いんや動画は。マジか、すげえ一人だけ嬉しくなっちゃうぜ。ごめんみんな、なんか飯馬動画をちょっといつもながらね、不運体質の俺が飯馬動画を撮ろうとしたんだけど、これは相当ついてる。あと2個あるからね、言うてこれホーリーローブした、この辺で虹色来る来る、何来る何来る、あー、まあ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 、バカ野郎お前、ちょっとフォルムがロトの剣に似てびっくりしちゃったんだけど、バカ野郎お前、本当にちょっと似てんねん、ロトの剣に。うわっ、ちょっと待って、そんなことあります？え、これ相当出ないって俺聞いてたんだけど。やばい、俺無課金とみんなの希望の星になったかもしれない今。俺がこの動画を YouTube に出すことによって、全然これ無課金でもワンチャン当たるんじゃねみたいな、そういう希望の星にまでなってる説ある。今リアル勇者かもしれん俺。ロトの兜と鎧、うわ嬉しいな。でもこれ、ロトの兜と鎧下だけつけて真ん中スカスカやったらめっちゃ恥ずかしいからね、見た目になっちゃうからね。いやー、もううずいてきたわ。こうなったら回すしかねえ。ロトの剣、そしてロトの鎧、そしてロトの盾、出るまでやめれません。まあこういう戦略かもしれん、運営の。無料分でちょっと出してその次使わせるみたいな。まあでも皆さん、僕右上見てください、今これ3万6000ジェムあるんですよ。でこれなんやかんや、ステージクリアだったり、今何万人記念ダウンロードクエストとかでなんやかんや溜まってて、2万ぐらいはあったんだけど、もともとね、ちょっと100連ガチャとりあえず引こうということで追加しました、さっき。3万ジェムあったら100連いくんで、とりあえず100回引いてから考えよう。で、あと今回ね、この救済措置として、一応100回引けば、この右下のピックアップ確定ということで、ロトシリーズの何かが、まあ確定で当たるよっていう、ちょっと優しくなったね、メタスラに比べて。前までこのピックアップ確定っていうのはなかったもんね。星5確定っていうのはあったけど。まあこれ2万ジェム以内で出せば、まあ無課金の人たちの星になれるっていうわけやから、早速じゃあちょっと回していくよ。はい。1回目、言っとく。なんか1回目の感じつけば、今回もなんか出ないな、これは。幸先悪すぎるわ。左上のスライム出てるけどな。1個、あ、はい、飛ばします。無情なり。これ本当に
ちょっとね、無料分でいいの出させておいて、そこから課金させるみたいな、そんなオチがちょっと見えつつあるんだけど、ねえ、どうせだったら最初から落として、ちょっと俺の気分も上げないで、本当に金3個いいよ。確変来た、1個来たよ、1個。まあ大丈夫、1個といえどないよりマシ。鋼の兜、マタドールスーツ、もうほとんどのアイテムは残念ながら持っている。さあホーリーカロット、そして何が来る。あー、まあ嬉しい、仲間4人いるからね、嬉しいけども、持ってるんだよな。さっき無料分で当たったな。まあ出ないより全然マシですよ。さあこれ3連目、まだ無料分いいよ。戦闘のやつ金、あーいいね、金が2個あるとなんかちょっと心がほっこりするわ。まだ救われた気になる。そしてここでオッケー、ナイス。星5出やすいね、やっぱりね、気持ち。なんか前回のメタスラーのガチャも多分200年ぐらい回したのかな、あれ回したけど、なんか星5結構出るイメージある。まあピックアップかと言われたらそんなことはないんだけどそこはそんなことないんだけどね。さあじゃあ最後の2個だったから、最後まで軽く飛ばしていこう。森人の直近なんか初めて見るけど、そんなことないか。トレジャーキャップ、この辺じゃない、次。あ、この次はみんな当てるわ俺。あのね、ロトの剣は多分出ないけど、盾がこの2個のどっかに入ってる。これが盾なんだよね。なんでどんだけ愛されてんの俺、兜に愛されすぎやろ。あ、待って、めちゃくちゃお前か、すげえ今意味ありげな感じで左右に揺れとったやんけ。お前ピックアップお前来てしまうんかと、お前ちょっと勘違いさせんな、お前それ本当に。光のタクトめちゃめちゃ出よるなこれ。ロトの兜もやけど、これもう本当にもう最初嬉しかったんだけど、まあまだ4個、4人分ね、4人分ありますからね、兜装備。あ、いいよ。流れ星に左上のスライムまである来い。なんやそれバカ野郎、お前もう1個出ないやんけもう。あーやばい、これもう無料分なくなってきて、やばい、無課金の星になれないかもしれない、ごめんみんな無課金の星になれない無課金の勇者にはなれなかったのかもしれない。まあでもここで頼む。1個か、まあ嬉しいね、1個でもね。じゃあちょっと1個まで飛ばそう。どっちか来い、どっちか。キラーピアス持ってなかった、俺まだ持ってないアイテムあったんだな俺新しく追加されたとか、いやそんなことないか。なんだろうキラーピアスって、普通に耳につけるアクセサリーかな。アクセサリーの星5もあったんだねこれね。うん、あのキラーピアスね、全然ピアスじゃなかった槍かなこれは。あーほんともう最初あんだけ調子よかったのにな、もう上げて落とされるってこのことだよ本当に。あでも金が4個ある、これは2個ぐらい出るんじゃないか。3個来た、3個は激アツだよ、3個は激アツだよ皆さん。ちょっと運営に文句を言ったら出れてくるこの感じ嫌いじゃない。さてこんなが1個ぐらいはあるだろう、ロト装備。まあでも欲しいやつかわかんないんだけど、それはね、これ1個ぐらいはまあ当たるとは思うんだけど、じゃーん、何が来る。お前かーい、なんでなんで、もうなんかすげえ同じのばっか当たるんだけど、これそういうのあるよな、なんか同じ時間にガチャ連打したらすげえ被るみたいな、なんか時間制度これ結構濃厚説だと思うんだけど。さあ来い来い。プラチナトレイ、まあ噂によるとそんなに弱くはないらしい、プラチナトレイ。初めてだ、でもこれね。いや、あと1回か。頼む、お願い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 、ケンケンケン。お前。はい、で、これもう60回目、いや、70連か、まあ、無料チケット合わせたらこれ80連なのかな、もうダメだ。お、すげえ、流星群来てる。こいつはやばい。え、この演出初めて見た。おー、すごい、流星群。やば。普通に銀から。一番上ランクの宝箱まで行ったぞ今、ブーメラン。そして忍者カッター、忍者カッター、黒金の鉢金、クリオ次だよ。さあ来いロト。来たー、来たー、やった、マジかよ。ちょっと待って、嘘でしょ、これマジめちゃめちゃかっこいいんだけど、これ見てよみんな、この光沢バカ光っとるやんけこれ、キラキラ。うわ懐かしい、これ俺昔本当に小学校の頃かな、ちょっとちっちゃい頃この剣握りしめてテレビに向かってブンブン振っとったもん俺いや嬉しいなロトの剣。でもまだねこれ星5確定あったからね、あと欲しいのは鎧だね。まあさすがに鎧は、鎧になんか時間かかりそうやなこれ。クリスタルクロー、クリスタルクローいっぱい持っとんのね。ということで皆さん無事に、いや無事ではないんだけどロトの剣入手することできました。でもまだここまでギリギリ無料圏内だね多分ね。次ぐらいから多分有料課金ゾーンに入ってくるんだけど、一応無料分だけでゲットできたと。やっぱガチャって運なんだな
基本的にすごく運が悪いんだけど、どのガチャでも、どのガチャとかどのソシャゲのガチャでもね。そして運が良かった次は1個でいいんだよ。頼む、1個来てお願い。オッケー、1個来た。でみんな、これ次星5確定宝箱なんだけど、自分のね欲しいアイテム1回だけ手に入れる方法あんねん。これ左のスライムを撫でる、左のスライムも画面に映ってないけど、これ撫でて離すことによって、ここでロトの胸が出るんだよね。地味に嬉しいコメントしづらい。どうせだったらめちゃめちゃいらないアイテム出てくれた方がやりやすかった。ちょっと欲しいなと思ってたそのアイテムはい、というわけで何が100連まであと2回か、まあ、100連の時にピックアップ確定あるから、あのピックアップ確定ちょっと頼りたいね。あそこに全ての望みを俺は今かけてる。うん、で今回もしょぼそうやな。多分今回ないな、星5この感じ。匂い、星5出ない匂いする。出た俺ね、ロトの剣もう一本欲しいんだよね。剣はね2本あっても困んないからね。でロトの剣はちなみにめちゃめちゃ強いです。で今ある剣の中で一番強い、というわけでここでロトの剣、やべえ、驚きのあまりリアクション忘れた俺こんなに欲しいアイテムピンポイントで出たことないんだけど、ガチャで。やべえ、感動して泣きそう。というわけで皆さん、ドラクエ界だったらなかなか強運を持ってるかもしれない俺。他のガチャだったら全然出ないで有名なんだけど。でこれ確定余っちゃったから、ちょっと確定も引こうか。これでちょっとロトの剣、ロト剣欲しいんだよな、もう一本ね。2本あったらすごく安泰みたいなね、話を聞くから。あ、すごい流星群、これいっぱい出るやつだよ、これ。とか言って1個しかなかったら寂しいんだけど。2個で、そのうちの1個は確定。そして、ドア玉。さあ、これは？あ、終わったわ。うん。光のタクト。はい。まあでも最後のね、5個目が確定だから、じゃあちょっとみんな、何出る？あ、盾がまだないのか、俺。あ、盾忘れてたわ。そうだ。ごめん、盾なかったわ。盾のことすっかり忘れてた。で、ここでね、盾引いちゃって。じゃあいいっすか。YouTube 一持ってる男。前回もこれでラストっていう時に、あのメタスラのね、やつ当たったからね、ちょうどね、持ってないやつ。いいっすか。じゃあちょっと僕、YouTube 一ドラマチックな男。いや、ロマンチックな男になっていいですか。こういうことなんだよな。最後まで見てくれてありがとう。動画投稿の他にも生放送とかやってます。通知をね、入れていただくと生放送の通知が来るようになるので、ぜひチャンネル登録と通知していってくれよなあとね、ツイッターとかもやってるんでね、ぜひツイッターの方でも仲良くしてください。じゃ、また次回の動画で。じゃあなー。